琵琶は古い楽器ですよね、日本で。そうですね、もともと日本のものじゃなくて、ペルシャの方からこう、ね、インドとか中国を経て日本にやってきたのが今から1400年ぐらい前だと言われてますね。お父様からこの、そうですね、石田琵琶店というのは創業が、はいはい、明治11年。あ、そうか。で、うちの親父で、4代目。4代目。で、僕は5代目になります。そうですか。はい、お、すごいですね。いい、素晴らしい。はい、で、明治に石田琵琶店というのは東京で薩摩琵琶を作り始めたんですけども、明治11年、明治の初め頃って、西南戦争、鹿児島でね、西南戦争があって、で、初代の石田琵琶店の、店主の石田義雄さんっていう人が、警察官だったんですね、もともとね。で、鹿児島に赴任したって言われてまして、鹿児島に赴任した時にその西南戦争の戦いのところで向こうの鹿児島の人がね、琵琶を、薩摩琵琶を弾いてたっていうのに非常に感銘を受けて、これからは琵琶の時代が来るんであろうということで、鹿児島から職人さんを何人か連れて東京に連れてきて、東京で琵琶店を開いたというのが最初らしいです。あ、そうですか。はい、薩摩琵琶は当然もっとずっと前の伝統の、ね、そうですね、薩摩琵琶はですね、大体まあ500年ぐらいの歴史があって、鹿児島にこう伝わる琵琶なんですけど、もともとはその鹿児島の侍の音楽で、こう人生の生き方っていうかね、どういうふうに生きた方がいいかっていう教訓的な文句を、この琵琶の語りで歌って、平家物語はね、また平家琵琶って、またもうちょっと古い楽器なんですけど、薩摩琵琶っていうのはそういう人生の教訓的な文句を歌って、精神修養っていうんでしょうかね、そういったもののための琵琶、だからエンターテインメントじゃないんですよ。エンターテインメントじゃない、そういうところはちょっと尺八に似てますよね。そう、侍の、その心の、そう、心のね、上層教育っていうんでしょうかね、そういう琵琶ですよ、ね、でも尺八はこうなんていうか、そのお坊さんは結構身分が低いお坊さんっていうか、あんまりその文化レベルは高いという、なんていうか、ちょっと古事記みたいな、ね、その街角で。そうですね。琵琶はもっとこう、そうですね、演奏っていうか、その修行はどこで、まあ、その鹿児島だったら、その若い男の子がその言ってみれば寺子屋って言うんでしょうかね、年長者が年少者に教える、学校の先生とかじゃなくて、塾みたいなところですかね、そういう施設がこう何箇所かこうあって、そこで薩摩琵琶とか あと次元流って分かります、一撃必殺 の剣術が鹿児島に、ね、伝わってるんですけど、剣道の元みたいなものですね、次元流っていうのと、あと薩摩琵琶で、あと笛もあるんですよ、天福っていうね。天福、はい、天福知ってます、はい、こんな短い、はい、こう横笛ですよね、縦ですよね、そうです、そう、尺八のを簡素にしたルーツにしたような、こんな小さい、人よぎりみたいな、で、その尺八じゃない、天福、薩摩琵琶、次元流って、この3つをその学校というかね、塾でこう教えて、尺八はもともとやってる人は自分で作る、そう、天福も自分で作ります、自分で作る、琵琶はそうじゃないんですよね、琵琶はもっと大変でしょ、琵琶はでもね、昔は多分演奏する人が自分で作ってたんだと思うんですけど、明治になってから琵琶の専業っていうか、そういう人が現れたんじゃないかと思いますね。なんか自分で作れそうもないですよね。道具がすごいでしょ、いろいろ必要でしょ、ね、そうですね、はい、でも演奏もなさってるし、そうですね、はい、その割合はどのぐらいですか、もう
まあまあ、あの仕事が琵琶を作るのが仕事ですから、うん、まあその空いた時間にちょっと演奏するみたいです、うんうんうん、最高いいですね。でなんかどこかでやってほしいって言われれば行くし、うん、どういうところで呼ばれるときはどういうことですか。そうですね、あのうちの、 あの虎ノ門の親父が、あの港区、東京都港区の名誉区民っていうふうになってまして、うん、名誉区民、うん、すごいなので港区からあのうちの親父と一緒に来て小学生相手にお話ししてほしいとか、琵琶弾いてあげてほしいとか、そんなのはありますね。学校公演とかね、はい、あ、そうですか、はい。それでこれ中が空洞になってました。あ、やっぱりで、こういう厚い材料を、うん、あのくり抜くんですね、うん、あ、ここをくり抜いて、くり抜いて、はい、でくり抜いたところに表の板を接着します。それがこんな感じで全部手作業で。そうですね、大体手作業、木彫りの道具、うん、そういう意味ではこうちょっとお好みじゃないですか。そうですね、お好みもなんか、箱ではなく、うん、はい、こともこういう風になんかくり抜いてね、うん、あの響きがやっぱりこう締まったなんて。そうですね、あのこの残す厚みっていうのが結構重要で、うん、あんまり薄く削ってもダメだし、うん、厚すぎてもならないし、うん、この木の種類はやはり木の種類は、これは桑、はあ、これは欅なんですけど、この全部桑で作る琵琶が一番良いとされています。クワがこんなに大きくなるんだ。そうなんですね、なかなかないんですよ、ね、ないでしょうね。あの御蔵島っていうね、あの伊豆諸島、はい、伊豆諸島 の、はい、あの八丈島のちょっと北にある島なんですけど、そこの、樹齢80年から100年ぐらいのこういう丸太を買い付けてきて、あ、それを製材して乾燥に10年以上かけます。クワの方ね、はい、で今その辺にいっぱいなんか木が積んであるのがクワの板材をこう積んでしまってあります。あ、まあ、それでこういうあの、まあ、蓋をするような状態で、くっつけてから、あ、まあ、こういう糸巻きが刺さるこの部分ですね。これが竿の、これがこれもつながってるっていうのは。そうですね、つながってるし、うん、まあ筑前琵琶の場合は抜けるんですよね、これね、ここが、うん、ここがね、あ、こう分解できるようになってます。そう、分解できるようになってます。へー、薩摩琵琶は全部くっついてるんですけど、くっついてる。それはあの、うん、音の剣ですか、それは、それともその、うーん、持ち運びが便利っていうこともあるんでしょうかね。あ、まあ、あと筑前琵琶ってあの三味線の音楽の影響がすごく強い琵琶で、三味線も分割できるじゃないですか。はい、 で、その影響かなとも思いますね。琵琶、三味線が琵琶の影響でバチを使ったり、うんうん、そうそうそう、どうしても琵琶の方がルーツだけど、うん、逆に三味線の影響が、そうなんですね、それは初めて、ね、あ、そういうふうに、あ、すごい、ね、この方を抜けるように。で、いいですか、はい、これ失礼ですけど、これは薩摩の方ですか。そうですね、薩摩琵琶ですね。でこれはまた付け別ですけど、そうですね、あの琵琶によってこの形が違います。ああ、そうですか。これは薩摩琵琶はこういう大きい感じですけど、筑前琵琶はね、ちょっと小さいですね、ここがね、うん、持ち方は一緒ですね。持ち方は筑前琵琶と薩摩琵琶は、筑前琵琶も4弦と5弦があって、この5弦のタイプは薩摩琵琶と同じような持ち方なんだけども、4弦の4弦のタイプは寝かして弾きます。寝かして弾く、うん、平家琵琶みたいな。平家琵琶みたいに、うん、三味線もね、それぞれ津軽三味線がこう、うんうん、そうですね、うん、こうやはり技法的に何かあるんですよね、うん、そうですね、もともと筑前琵琶は四弦から始まったもんで、四弦、うんうん、はやっぱりあの横に寝かすっていうのは三味線の弾き方なんですよね、うんうん、ちょうどね、同じ長弦も三味線と同じなんで、三味線の影響が、で薩摩琵琶の影響で五弦もできてきて、
こう立てて弾くようになって、うんうんうん、今は筑前琵琶は5弦の演奏者が圧倒的に多くて四弦はあんまりないんですね。あ、その弦の長弦は、はい、三味線の場合は二上がり調子とか三下がり調子とか本調子とか、ね、本調子とかあるんだけど、琵琶は薩摩琵琶はもう決まってるんですね。そうですね、まあ例えば薩摩琵琶だと、なんか意外な調弦ですよね、うん、例えばこんな風ですね。すごいいい音ですね。この触りって言いますか、触りの音がね、触りの音すごいいいですね。それ録音できない場合もあるよね。それ入れないよね。触りはこの造形のところから出てるんですか。そうですね、この開放弦の触りはここから出てるんですね。あ、そうだよね。それでまあここでも触りがついてて、それぞれに触りの音が出るように削ってあります。うん、ああ、そうですか。え、どういう、ちょっとこう、溝みたいな。こうちょっとすり込んでるんですかね。まあ、減ってきてるんで溝になってますけど、まあ、もともとは平らになってます。弾けば弾くほど、だんだんこう溝になってきますね。溝になってくる。そしたら触りが効くようになる。だんだん溝が深くなると音が出なくなってくるから削るんですまた。ああ。いい音が出るように。すごいですね。それ細かい。それ奏者がやるべ。奏者がやるんですけどなかなか難しいので、うん、あのここへ持ってくる人も多いんですね。あ、自分じゃできないっていう。自分でできない。でこっちの方は、はい、こっちも。うん、ここも触りが開放音でもそう開放弦の触りがここについてて使っていくうちにどんどん減ってくるのでここもやっぱり削って調整します。すごいですね。なのでこの辺は消耗品ですよね。消耗、あ、だんだん減ってくるのでまた何年かすると取り替えるで修理、そう、修理、そういう修理、はい、修理は もちろんなさってるんですよね。それが今の話の修理の一番多いですか、はいはい、あとはこういう接着が剥がれるとか、 そう、ね、あとここが外れるとか、はい、ね、こういうふうに外れちゃう、ま、丈夫そうですけどね。これなんかも外れちゃったんでね。ああ、糊が弱まる。あの、そう、糊接着するのは二皮でつけてるんですけど、あのこういう桑の木って何十年も乾燥させててもそのうちこう動いてくるんですよね。そうするとこうくっついてたものが木が動くことによって剥がれちゃうんですね。そのわざと桑の木の特徴は何ですかね、うん、そのなんで桑の木にしたんでしょう。まあ硬さと、柔軟性っていうかこう、曲げに強い木だし、なんだろう、音がやっぱりいいですね、うんうんうん、音ですね、うん、でまあ、あと九州には桑の木がね鹿児島には昔たくさんあったのでそれもあります。なるほど、ね、でこの装飾的なこのなんか月みたいな、はい、これなんか名前があるんですか、はい、決まりですか。半月、半月、はい、すごい、みんな半月に決まってるんですかね、この薩摩琵琶。薩摩琵琶はこういう形してるんですけど、筑前琵琶はね、こうつるっとしてますね。ここがとんがってないんですね。あ、でも同じ半月。同じ半月。あの、エレキ琵琶とかみたいなのは、はい、なんですこの間、お琴のところ訪ねたら、エレキ琴とか、エレキ三味線もあるんですけどね。そういうのはあるんですか、ね、もう3年ぐらい前かな、ある琵琶奏者の人が、あのこういうことをやってくれって言うんで、マイクをね、マイクをこの辺にこう仕込んで、はい、ああ、ギターみたいな。こっちとこっちとここかな、はい、3箇所あのマイクが差し込める穴を作って、でそこにこう、ねじ込みでこうマイクが入るようにして、あ、やっぱり大きな会場でやるときはね、うん、そういうのを作りました。あの琵琶をこうマイクつけるときは、うん、やはりこうギターみたいに中から入れた方がいい、中から入れたりとかで、一番問題はあの琵琶ってこうバチを打ちつける、うん、はたきっていう、はい、あれであのマイクがね
音が割れちゃうんで、まあね、うん、その辺をどうするかっていうのは問題ですね。そう非常に録音とか、うん、あのこう PA は難しそうな楽器ですね、はい、触りのこう倍音っていうのはとても、うん、そうなんですね、面白くて、それがなくなるっていうのはもう琵琶の良さが、そうなんですね、でまあ録音しちゃうと触りの音があんまり聞こえなくてね、うん、うん、ですよ ね、だから今の触りの音生で聞くのはすごい貴重ですよ、その CD になかなかない、そうなんですね、こう生で聞くのがやっぱり和楽器は大体そんな、そうですね、尺八もそうですよね、そうですよ、本当に生音は一番で、うんうん、あのバチの方はどういう、こうまたそれはまた別の、いや、あのバチも作りますよ、あ、作れるんですか、うん、あ、すごいですね、あ、すごい大きなバチだ、大きいバチ、へ、じゃあ綺麗で切ってるのはいいですね、これはあの柘の木なんですね、柘、鹿児島の柘の木でできてます、これもできてる、もうこのこんなに分厚いんだ、そう、こんなに厚い、じゃあ、まあ、三味線のバチと全く違うんですね、そうですね、こんな本当だ、驚いた、特別厚い方ですけど、もうちょっと薄いんですけど、まあこんなの、だってあの三味線はこうあの ブレードになって、そうですね、薄いんですよ、そうですね、こんなに、あ、これ弾いた後の、うん、これが、これは筑前琵琶のバチなんです、ああ小さいですね、こんなです、これも硬そうですね、硬い、柘の木がねくっついてますね、そこに、ああ、でこっちはなんか黒炭ね、あ、すごいですね、綺麗だね、やっぱりなんかエレガントの、これもやっぱり決まりがあるんですか、この一丁の木とかなんかそういう、まあ決まりっていうか木の取り方がね決まってて、木目がちゃんとこう縦に行くようにとか、で先に足すのはこう木が横目になってるとか、ただ薩摩琵琶のこっちの柘はやっぱり縦にこう木目が通ってるように作るんですね、薩摩琵琶ってあのあ、ちょっと聞かせていただけますか、こうあの叩くです、ね、こうなのでこのしなりっていうの柔らかさっていうか、はあ、これも大事なんです、ね、大事なんです、ね、じゃあ造形とかあの、うん、なんていうか別光とかあんまり、あ、造形はまずダメなのは硬すぎちゃって糸が切れちゃうんで、はい、はいはいはい、ただ筑前琵琶はねあんまりこう激しく弾かないので、うん、先に造形をつけることがあります、ああそうですか、はい、うん、柔らかいのがいいんだ、そうですね、柔らかくて重たいのがいいんですね、ああ、生で聴けるのはすごい、あの、はい、この本体に叩いてる音が、まあそうですね、すごくこう曲調ですよね、津軽三味線とかみたいな、うん、あの薩摩琵琶の特徴でもあこのタッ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 タのパカシンですよね、そうですね、でその場所によってちょっと音違うんですね、まあ大体同じ場所弾いてるんですけどね、それからあのこう逆に上に、うんうんうん、
これもやはりこう技法の名前がついてる、うん、まあ、技法の名前っていうのかわかんないんですけども、琵琶を学ぶときに、はい、バチをね上から当てる、これはチャンと言います。チャン、下からすくうのを銀、銀、チャン銀、チャン銀、チャン銀、そう、それをあの頭の中で音をイメージしながら、あ、これはチャチャンチャン銀チャンね、なるほど、うん、こうやって歌いながら、ああ、ちゃんとか銀とか言いながら、口三味線みたいな、そうですね、口琵琶って言いますよ、口琵琶、うん、そう、あの尺八はこう、ハローツレツロリーチリで、こう、歌いながら覚えるから、ね、同じですよ、同じで、楽譜はそういうふうに、楽譜はね、弦の弦が4本なので、4線になってて、で、ポジションにこう三角形のマークがこうあって、上にとんがった三角はチャンなんですよ。下からすくうのは、下がとんがってる三角で、銀。じゃあ、初めて聴いたことない曲をこう楽譜見て、うん、それはできない。できない。聴けないと。そう。その楽譜は完璧じゃなくて、覚えるためのメモ、メモ、メモ、うん、なので、じゃあ先生からも学ぶ、そうですね、お父様から、いやいや、僕は琵琶 の演奏はね、琵琶楽協会の今会長先生の須田清秀先生、須田先生、はい、須田清秀先生に教わりました。はい、教わりました、はい、もうまだまだね、まだ通ってる弟子ですけど、はい、ずっと続くような、そうですね、わかります、はい、すごい面白い。いや、本当にこの音は間違いない日本の音ですよね。そうですね。このコマって言いますか、うん、これコマとか柱とか言います、ね、柱って言うんですよね、うんうん、これもあの中国の琵琶ってピッパーですよね。たくさんね、たくさんあるんですよ ね、この音階が違うし、はい、それすごくこれがまた日本の特徴の、そうですね、薩摩琵琶になって数が減ったんですよね、うん、数が減るのねそうシンプルになるわけよね。そう、シンプルになって、この押し管奏法っていうんでしょうか、この間で音を、はい、締め加減で音を作っていくっていう発想になったんですね。尺八も指穴5つしかない、中国とかの、はい、減るわけ、うんうん、指穴が減って、でその練りの、それと似てるんですよね、そのサムライのなんかアイディアとしてこう、うんうん、そのエッセンスにこう、うん、こう縮、なんていうか、うん、機能を少なくして、うん、そこにこうなんか人のこう個人的なこう差っていうか、うん、個性っていうのが出るようになってる、ね、うんうん、これ面白いですよね、うん、その西洋の楽器と全く反対の方向ですよね、うん、ね、その奏者の方の、うんうん、ここが出るように、そうですね、すごい面白い、結構これじゃ あの海外持っていく時とかはこの、うんうん、その造形、造形がついてるのは問題、今持っていけないですね、持っていけなくなったね、うんうん、じゃあその海外に行く時はこう、うん、なんていうか、そのアイブラとかそういう人工的なものをつけたり、そうですね、最近まあ、象牙を使わない琵琶っていうのを作ってまして、こういうところを貝にします。貝、貝、これが貝ですけどね、アワビみたいな、アワビとか、白蝶貝とか、白蝶貝、それ、まあ、ここもね、貝の板を張って触りをつけて、ああ、まあ、全部象牙を使わない仕様の琵琶を今作ってまして、毎年9月に琵琶楽コンクールっていうのをやってまして、うん、でそこで優勝する人にはその象牙をついてない琵琶をプレゼント、プレゼントする、ね、第1位の人に、ああ、そうするとその、ね、優勝した人は若い人が多いので、ああ、海外に行って活躍するのにすぐ持っていけるんで、ああ、すごい素敵な、ね、ああ、いい実用的な、そうですね、すごい、このお作りになってるのは例えば月何枚とか頼まれて作るとか、そうですね、注文ですね、注文ですよね、はい、っていうのは、ね、
してるんですけど、年間何年間でね、何代っていうんですか、1面2面って数えますね。年間で石田琵琶店では15面ぐらいかな。そう、へえ。まあもちろんうちの親父もやってますし、僕もやってるので、合わせてそのぐらい、合わせて15面。すごい。一つの作るのにどのくらい、はい、そうですね、一つ作るのに、まあ、材料が揃ってれば2週間ぐらいでできるかな。あ、そんなにできる。ただ仕様にもよって、筑前琵琶は難しくて、やっぱり1ヶ月ぐらいかかっちゃうんです。すごい。で、もう職人様が一人で作れる楽器なんですね。はい、これはね、平家琵琶の形なんですけど、なんか、なんていうか、首が細いんですね。そう、首が短いですね。で、薩摩琵琶、これはこの形なんです。薩摩琵琶、これは一番大きいタイプで、これはね、雅楽の琵琶。ああ、宮内庁の雅楽の琵琶ですね。ああ、大きいね。大きいんです。そっか、平家琵琶と違うんです。平家琵琶はこの雅楽の琵琶を、二回りぐらい小さくした形で。ね、雅楽の方はまあ持って歩くの必要はあまりないでしょ。平家、ね、平家はもう妄想っていうのは、うん、妄想琵琶、妄想琵琶、はい、そう、持って歩いて、持って歩きますね。語り、はい、薩摩、でも薩摩琵琶も語り物、語り物ですよ。普通は伴奏なんです、ね。そうですね、はい、歌が、歌ついますか、うん、まあ歌とか語りって言うんですね、はい。そんな大きかったんだ。それも時々注文あるんですか、宮内庁から。宮内庁、この間、今、虎ノ門のうちの親父が作ってます、雅楽の琵琶を。そうですか、もうすぐ出来上がると思うんですけど。それも奏者の人口って10人ぐらいみたいな感じですよね。雅楽はでもね、どのぐらいいんだろう。まあ、100人はいると思いますよ。100人ぐらいいる、うん、もっといるかな。あ、意外とあの宗教法人とか、宗教でやってる人たちが多くて、ああ、うん、伊勢神宮とか、伊勢神宮もそうだし、あとね、天理教、天理教の雅楽で、雅楽あるんだ、うん、そう、天理大学なんかね、雅楽の演奏会もやってるし。じゃあ海外からの注文はあんまり、海外は前はね、あの日本に来てたアメリカ人の人で、平家琵琶をあの、1年ぐらいこっちで勉強して、で、うん、あのアメリカに帰るときに琵琶を持って行きたいので、うん、平家琵琶の注文がありました。注文があったんだ、じゃあ大体こういう、この3つぐらいだね。あと筑前琵琶とかね、あの薩摩琵琶と近いんですけど、微妙にこの辺のこう形がね、筑前琵琶の方がこうふっくらしてるっていうかね、あ、ね、輪郭がちょっと違う。あとネックのこの太さがね、薩摩琵琶の方が太いんですね、うんうんうん、ちょっと細い。あの薩摩琵琶の糸巻きってこんななんですけど、まあここまでは今作ってあるんですけど、これをあのここまでこんな感じに仕上げます。ここまで行きました、うんうん、この後は
ここがこういうふうに丸くなった丸カンナっていうので削っていきます。だいぶ近くなってきましたね。15分ぐらいでこれなんかとてもやっぱり手に一番いい形の、うん、ね、はい、小物とこうなってるわけよね、この滑れないようなう、ね、この形がへこんでるのがね、巻きやすく、巻きやすいな、うん、本当に素晴らしい、あとは紙やすりをかけて、うん、少し磨けばこういう風になります、うん、こんな綺麗に、お弟子さんっていうか、はい、次の世代 に、 どういうふうに、次の世代ではないんですけど、僕と同い年 の、 琵琶作りたいっていう人がね、去年からここへ来てまして、彼はねサラリーマンで会社員なんで土曜と日曜しか来れないって言うんですよ、うんうん、で土曜日曜は大体ここへ来て一緒に琵琶作ってますね、あ、はい、弟子さんっていうか、あとはもっと若い人で言えば、うちに息子がいるんですけど、うん、大学生でね、うん、今大学2年生なんで、まあ、卒業して琵琶の仕事をまあ、やりたいって言えばね、やってもらうし、無理やりはやらせない、うん、やれとは言わないけど、うん、やりたいって言うんだったらやってくれっていう、素敵なお父さんだね。石田さんはどういう経緯でやりたいと思ってた、あ、ちょうどね、僕学生時代ってバブルの時で、就職はどこでもね、できる、だいたい大手の企業なんかに就職決まった人はね、他の会社に持っていかれないように海外にね連れていかれて、そういう時代、グアムとかね、遊びに連れてかれて、で他の会社に引っ張られないようにそういう人がもんだった、そういう時代だったんですよ。だけど僕はその時ね、就職しようかなと一瞬思ったんだけど、やっぱりこういう手でこうね、うん、覚えていく仕事だから、うん、若いうちにもう早くやった方が絶対いいんじゃないかと思ったんで、うんうんうん、学校卒業してすぐうちで、じゃあ琵琶作りたいって言うんで、よかったね、
習得する前にどれくらいかかりましたか？あの一通りできるのにはやっぱね10年ぐらいはかかるんですけど、一通りできてもまだまだなんですよやっぱり。うん、なんかやっぱ20年ぐらいしてからかな、あの、うん、あだいぶだいぶ上達はしたけどまだまだかなっていうぐらいでやっと20年。この正倉院にあるその、はい、すごい綺麗なこう、はい、何あの入ってるのはあの螺鈿のね、螺鈿ね、うん、あれ実物見たことは？実物は見たことあります。どういう感じだったんですか？あやっぱりね綺麗ですよね、うん、螺鈿の細工なんかも非常に綺麗だし、うん、そのボディのこのラインの感じがすごく綺麗でね、うんうん、なんかいいなと思いましたけど、ね、あれと同じような、うん、なんていうかあれはもちろん国宝みたいなんだけど、うんうん、それに似てる、他に 見た方がいい琵琶はあちこちあるんですか？例えば美術館に何か。あとね、あの正倉院に琵琶がその螺鈿五弦琵琶の他にも何面かあるんですよ、うんうんうん、で今年の正倉院展にも出てたんですけど、うんうん、なんかそういうのもいいですよね。あの、うん、中国からこう渡ってきた琵琶もあれば、うん、それを参考に当時の職人が日本の材料で日本で作ったっていう琵琶もあるし、うんなんかいいですね、そういうの。どういう音するんですかね。ああ、音まではね、うんまあ、正倉院展で螺鈿五弦の琵琶の音ってことで、なんか古い録音の音は聞いたことあるんですけど、うん、あんまりよく聞こえないんですよね、うん、録音が古いよくなってだから実際どんな音だかちょっとよくわかんないんですけど、うんまあ、うちの親父がね、再現っていうかねレプリカを作りましてね。ああそうだ、うん、そうですよ、うん、ありますよね。ああで、あの今宮内庁にありますね。ああああすごい、そのラデンもつけたんですか？そう、ラデンもつけて。つけたんですか、お父さんも、うん、うわあすごい。ラデンもやったこと？僕もやったことはあるんですけど、そんなにたくさんは一度にやったことはないですけどね。いや面白かったですね、はいはい、ありがとうございました。ありがとうございます。